I think that's what life is about. Truly finding yourself and then closing your eyes and dying in your sleep. Finding yourself and finding other things. But finding yourself is one of the things, though, for sure.1998年12月2日、ジャラド・アンソニー・ヒギンスはイリノイ州シカゴで生まれました。幼少期はシカゴ・カルメット・パークで過ごしたジャラド。3歳の時に両親が離婚し、ジャラドと彼の兄は母の元で育てられました。彼が初めて音楽と出会ったのは4歳の頃。母親の影響で4歳からピアノを始めたジャラドは、幼い頃からフォールアウトボーイやブリンク182などを聴き、ロックミュージックに大きな影響を受けていましたが、母が厳しかったこともあり、家ではヒップホップを聴くことを許されていませんでした。そんな彼が初めてラップと出会うこととなったのは、いとこの家で聴いたグッチメインがきっかけでした。家ではラップを聴くことを許されていなかった彼は、いとこの家で聴いた曲を家に帰って暗唱し、これは次第にフリースタイルへと形を変えます。高校生になった時には、特にフューチャーに影響を受けることとなったジャラド。ホームウッド高校に通っていたこの頃、彼はすでにリーンを使用し、ザナックスやパーコセットにまで手を伸ばしてしまいます。この頃彼は頻繁にフリースタイルを披露し、16歳の頃にはラジオに出演し、その腕前を披露しました。People talking stupid.That's okay, we on the same page. Everybody's mad, everybody's sad and outrage. The freestyle game crazy, I'm finna make it insane. Insane. Couple words off the brain, switch it to the membrane. I shoot threes like Steve Nash, yes boy, I straight drain. そして2014年、携帯電話で録音した最初の曲をサウンドクラウドに投稿します。Listen.I wanna set aside time, but I can't describe the way that I feel. This ain't a love song, but above all, I just wanna keep this shit real low key. 2015年1月には、ジャラドは、ジュース・ザ・キッドという名前で、サウンドクラウドのアカウントを開設し、フォーエバーを投稿。For worse or for better, I'm willing to fight for her heart, it's a pleasure. I really hope she get the message, I swear. 2016年には、最初のミュージックビデオ、II が公開され、EP、Juiced Up the EP を発表しますが、この EP はほとんど再生されず、彼の才能はインターネットに埋もれようとしていました。しかし、この時、ある一人のプロデューサーが彼に目を向けていました。サイドピース。当時、サウンドクラウドのフォロワーはたったの250人だった Juiced the Kid を Twitter で見つけた彼は、ジュースにビートを送り、2016年7月、ジュースは EP トワイライトゾーンをリリース。そして運命は動き始めます。彼の才能を高く評価したサイドピースがテキストを送ったのは、後にジュースワールドのサウンドに大きく貢献することとなるニック・ミラ。ニック・ミラもまたジュースにビートを送り、2017年2月、3曲からなる EP アフリクションをリリース。彼の音楽的な実験は終わりを迎え、コカイン、モリーなどのドラッグを前面に押し出し、思いを寄せる女性を自身の持つ憂鬱とともに言葉にした彼のスタイルは、疑いなくエモラップと定義づけられるものでした。そしてこの頃、ジュース・ザ・キッドは1992年、トゥーパック主演の映画のタイトル、そして劇中で彼がしていたジュースカットからジュース、そして世界を席巻するという意味からワールドを取り、ジュースワールドとして活動を開始しました。これに続き EP アフリクションのリリースの後には Too Much Moves を発表し、2017年4月2曲入りの EP Heartbroken in Hollywood 999をリリース。この頃のジュースはイリノイのエンビオンスタジオでレコーディングを行っていたため、キャリア初期にリリースした曲の多くでは頻繁にイントロにそのフレーズが登場します。ニック・ミラー、サイドピースとともに、
続々とシングル曲をサウンドクラウドに投稿し、注目を高めていたジュースワールドは、2017年6月、満を持して EP999 をリリース。この EP の2曲目に収録されていたのが、ルーシッドドリームでした。I still see your shadows in my room. Can't take back the love that I gave you. サイドピースやニック・ミラと制作を続けるジュースワールド。そしてニック・ミラが送った一つのビートは彼の人生を永遠に変えることとなります。2017年12月にリリースされた Nothing's Different。 この EP の1曲目に収録されていたのがニック・ミラによってプロデュースされた All Girls Are The Same でした。この曲は瞬く間に人々の注目を集め、リリカルレモネードを立ち上げたコール・ベネットやリル・ビビーはこの時彼の存在を初めて知ることとなります。ラッパーとしてのキャリアをセーブし、グレード A プロダクションズというレーベルを立ち上げていたリル・ビビーはすぐにジュースと契約し、2018年2月にはコール・ベネットがジュースに連絡し、All Girls Are The Same のミュージックビデオがリリカルレモネードから公開されることとなります。現在 YouTube で3億回以上再生されているこのミュージックビデオの公開によって、ジュースワールドの人気に一気に火がつき、 All Girls Are The Same は初めてビルボードにランクインすることとなります。2018年5月にはリリカルレモネードから2曲目となる Lucid Dreams のミュージックビデオが公開され、現在まで9億回を超える勢いで再生され続け、コール・ベネットによって手掛けられたこのミュージックビデオの公開とともに、この曲はビルボードで最高2位を獲得。ジュースワールドの人気は世界を席巻し、2年前までサウンドクラウドのフォロワーはたったの250人だった彼の勢いはとどまることを知らず、ジュースワールドは一気にメインストリームに躍り出ます。その1ヶ月後にニュージャージーで行われたライブはすぐさまソールドアウトとなり、ジュースは初めて満員の観客を前にパフォーマンスを行いました。ジュースの急激ともいえる成功は凄まじいもので、このライブから帰ってすぐにジュースの母親は彼が謙虚でいられるようにとゴミ出しをさせたというエピソードがあります。2018年7月には待望のデビューアルバム Goodbye and Good Riddance がリリースされ、All Girls Are The Same、Lucid Dreams だけではなく、Wasted、Armed and Dangerous、Lean With Me など、多くの曲がヒットを記録し、アルバムはビルボード最高4位を記録します。このアルバムのリリース後には、ワールドツアーを行いますが、2018年6月18日、ジュースワールドと同じように、サウンドクラウドラップ、エモラップを象徴する存在であった、XXXTentacionが、銃撃により20歳の若さで命を失い、2017年にはエモラップのパイオニアリルピープが21歳で薬物の過剰摂取で命を失ったことを受け、シングル曲レジェンズをリリースします。この曲では銃や薬物によって若くして消えていくレジェンドたち、そして俺たちは21歳も超えられないのかという疑問を投げかけるものでした。2018年10月には高校時代の憧れであったフューチャーと共にアルバム World on Drugs をリリース。そしてこの頃、ジュースはスキーマスク・ザ・スランプ・ゴッドと出会い、仲を深めた彼らはヌークタウンをリリースします。2018年の終わりには BET ヒップホップアワードの2つの賞にノミネートされ、2曲目のアルバムの制作に取り組んでいた彼は2019年3月に This Race for Love をリリース。アルバムのリリース前に発表されていたシングル曲ロバリーの大ヒットも追い風となり、このアルバムは自身初のビルボードナンバーワンを記録します。 She told me put my heart in the bag and nobody gets hurt。この年、彼は NBA ヤングボーイとのバンディットなど多くの曲でヒットを生み出し、彼はキャリアのピークに達しようとしていました。しかし、その裏で彼は薬物への依存、そして自身の抱える憂鬱と戦っていました。一度に通常の4倍のパーコセットを摂取したことを知ったリル・ビビーは、
彼にリハビリを強く勧め、ジュースも一度は合意しましたが、結局彼が薬物を完全に断ち切ることはありませんでした。デス・レイス・フォー・ラブの大ヒットから、ジュースはワールドツアーを行い、8月にはヨーロッパを訪れ、そこに同行したのは、リル・ビビーによってその才能を認められ、グレード A プロダクションズと契約したばかりのザ・キッド・ラロイでした。10月には渋谷ハーレムにて初の来日公演を成功させたジュースは、2019年、自身の21歳の誕生日を祝うために休暇を取るという投稿をインスタグラムに行いますが、これが彼の最後の投稿となってしまいます。ロサンゼルスからプライベートジェットでシカゴのミッドウェイ国際空港に向かっていたジュースでしたが、この時すでに警察は FBI から飛行機内に銃と麻薬があると疑われる趣旨の報告を受け、ジェット機の到着を待っていました。パーコセットを服用していたとみられるジュースは、警察の捜査中に痙攣を始め、すぐさま病院に搬送されましたが、その途中、21歳という若さで息を引き取りました。彼の死後、多くの人が彼の死を悼み、そこからは彼がどれだけ多くの人に愛されていたのかを思い知ることができます。1月にはジュースの家族、そしてグレード A プロダクションズが声明を発表し、そこにはファンへの感謝の気持ち、そして彼が生前情熱を費やしたものを共有したいとの意向が記されていました。同じ月にリリースされたエミネムのアルバムには客演としてジュースワールドの名前が刻まれることとなり、彼は長年ファンであったエミネムとの共演を果たします。そして7月にはジュースの母親がメンタルヘルス改善のためのサポートや、メンタルヘルスに関する意識を高めるための活動、ライブフリー999を立ち上げ、亡くなるまでに少なくとも2000曲以上レコーディングしていたとも言われる彼の作品のうち、26曲が公開されます。7月10日、レジェンドネバーダイがリリース。グレード A プロダクションズによってリリースされたこのアルバムは初登場1位を記録し、彼の死後もジュースワールドの人気は衰えることを知りません。彼の死後から4年の月日が過ぎようとしている2023年現在、最後のアルバムとなる The Party Never Ends のリリースがリル・ビビーによってアナウンスされていますが、今現在も彼の音楽は世界中の何百人もの人に影響を与え続け、彼が歌う孤独や憂鬱は多くの人の共感を呼び、数えきれないほどの人生を変え続けています。私たちが彼の存在を思い出し、彼の残したものに触れ続ける限り、ジュースワールドは永遠に私たちの記憶の中で生き続けます。ジュースワールドは永遠に。I'm an asshole. I don't mean to be mean on purpose. I promise. My mama told me better than that. I'll be honest. Blame it on his drugs and the life I'm involved in. I ain't see it coming. I ain't see it coming. But it still came. I'm talking about life, ayy.